大大根草は、バラ科大根草属の多年草。植物体全体に開けでする荒い毛が密生する。茎は直立し、高さは60から100センチメートルになり、上部は分子する。根室葉は、夕柄の奇数上複葉で、頂き小葉は大きく、長さ5から10センチメートルになる皮脂状円形で浅く、三列し、A いかしら、木部は、くさび型から時に、 円形のものもあり、円のシガは、不揃いで先は尖る。側小葉は2から5ついあり、小さな付属小葉片が混じる。茎の上部につく葉は3個の小葉からなり、先は、尖り木部は、くさび型となる。木部に大きく広い卓葉があり、円に荒いシガがある。下は7から9月。まばらに分子した茎先に、計15から20ミリメートルになる、黄色の花を1個ずつつける。 小花柄に短い毛が密生するほか、開けでする長い毛が生える。学列片は5個で花時に下向きに反り返り、副学片5個は学片と補正する。花弁は5個で平ら開けし、雄水と雌しべは多数ある。集合花は長さ約2センチメートルになる東卵型で、痩せ花は防水型となり、荒い毛があり、先が S 字状に曲がる。日本では北海道、 本州中部地方以北に分布し、産地の草原などに生育する。世界では東ヨーロッパからシベリア、中国大陸、朝鮮半島、サハリンにかけて広く分布する。ありがとうございます。